皆さんこんにちは。今日は、この、目をつぶずにくしゃみをするのと、リクエスト用紙をしたいと思います。よし。それでは、やりたいと思います。じゃあ、こうします。だねえじゃねえか。じゃあ最後に、リクエストがある場合は、コメント欄でお願いします。それをなるべくやります。それを次回の動画でやりたいと思うので、お願いします。バイバイ。